3日間1万円キャンピングカーの旅ということで。なんで2つ買ったん？だからなんか2つって言ってもうた。え、こっち向いてこう。ちょっと真剣に伝えてよ、プラン。明日は幸せのパンケーキ食ってホテルニューアワジの温泉入る。明日で終わるっすよ。おはようございます。おはようございます。綺麗な朝のコーヒータイムをしたいところ。今日は天気も悪い上に寒い。とりあえず2日目朝の残金、はい、え？誰か1000円ちょろまかしたか。6000円しかないで。6081円、うん、コップ1個しかないよ。誰やコップ忘れたの。あ、開けるじゃあ。え、開けていい？寒いって。開けていい？いや寒い。うわ、本日の朝ごはんこちらですね。昨日買った淡路島みかんとコーヒー。淡路島2日目。なんか行きたいとこないん？二次元の森。二次元の森行ったらもう完全に終わりやろ。そう、玉ねぎキャッチャーしに行きたいから。それで本日の夜ご飯を100円で玉ねぎゲットしたら、うん、まあいいんじゃないかなっていう。そうだな、まあ、2つゲットできたらいいよ、200円で、うん、200円出したら帰んねんけどな。ということで出発。おテンション低い。バイバーイ。ついついゆっくりしてもうたな。なあ、もう11時やねんけど。ちょっとお昼ご飯食べたいな。しらす丼や、しらす丼の時間や。あ、これ秘密の場所。これ秘密の場所って登録されてる Google マップで。おー、ここか。若者が集まるシュープの街。シュープの街、道の駅があるらしくて、ほら。あ、あった。ここか。あ、なんか玉ねぎ絞るの。あ、見て、マルシェとあっち側に道の駅がある。あ、なるほどな。玉ねぎスープをいただいております。ぬくもるな。あったかい。お腹減ったよ。朝からみかん2つしか食べてないよ。いや、3つ食った。ぜひともしらす丼を食べて。そうやな。お風呂に入りに行きたいところや。で、海の幸。イエーイ。あ、それ何ですか。あ、これ。うまそう。これがあさり焼き。あさり焼き。しらす丼。いいな。はい。絶対うまいよ。うまそう。なんか大丈夫農家さんに作ってな。うまい。え、ホタテ。ホタテみたい。うん、え、合計で何パやった。アサリとシラス丼2つで2300円。だもうぶっ飛ばしすぎやって。まだ12時やって。この後何する。1時やで。え、でこれ芋けんぴにいくら使ったっけ。340円ぐらいか、うん、ってことは2500円ぐらい、600円ぐらい使ってんのか。使ってる。え、今日のお風呂代で1000円なくなるやろ。まあ、1000円で入れるかどうかわからへんけどな。1200円かもしれん。あかんって。だって1600円の可能性もある。もう騙されたので。カマくんがアサリって言ったら、うん、いいんちゃうアサリ買って言うからや。芋けんぴだって。え、芋けんぴ買ったらいいやんって。ちょっと全てたの全部買うやん。だってそんな余裕あるやと思って。ないないない。やっぱコンビニの芋けんぴと比べ物にならへんねん。おっ、あ、綺麗。この淡路島やっぱ景色が綺麗からな。そうな。でも伊豆の綺麗さも負けてないよな。降りる？何が？車から。今の降りるポイントなん？え？並んでる？なんすかこれ？並んでるよ。U ターンもできひんよ。キビ。キビすぎて。あ、キビ団子。初めて来た。な。知らんかった、こんなあるん。橋まで来たことあるのにな。そうやな。記念館なんかあったんや。あ、皆さんこんにちは。はい、ということでですね、本日は淡路島の渦潮公園に来ております。めちゃくちゃ似合ってるもんな。嘘。なんかおりそう。ビレバン好きそう。1プレイで100円。どうする？500円やろ。1個取ったら 1.5 キロもらえる。500円でいいよ。 1.5 キロの玉ねぎを狙うため500円を使うそうです。晩飯、朝飯、明日の昼ご飯まで持つ。あ、綺麗
な形の方がいいんかな。うん、無理や、そこは。あ、沼ハマった。沼ハマった。おーおー、すごい。ありがとうございます。いけど600円やったら何個入ってんの。6個。沼ハマった。うわ、取れたな。あ、取れたな。よしとしよう。さっき UFO キャッチャーで600円かけて取った玉ねぎが540円で売ってると知った時のカズマ隊長の反応。こっち来て、これ見て、これこれで、この、これと。あ、一緒や。あ、じゃあもう500円使った時点でちょっと、あ、600円使ったら完全に損や。損起こしてる。でもまたかもられたんやろ。もう帰ろう。もう帰ろう。だから100円にしときって言ったのに、玉ねぎ料理って調味料も何もないのに、どうやって玉ねぎ料理食べられへんよ。そんな古い本出せなんやから。どうなりました、カズマさん。結果的に言うと、今南淡路におって北の方に戻るということですね。神戸側の方に。なんで戻られるんでしょうか。することがないからです。なんか映画にもなった銭湯があるみたいで、うん、そこに向かいます。なるほど。はい、銭湯はどっちにしろ入らなあかんし、まあそこが有名な銭湯であればなおいい。そう、観光も兼ね備えた完璧なプラン。もう終わったで、淡路島一周。淡路島はほんま早いな。見て、虹見つけた。ここ見えます。ちょっとだけかすかに雲の下から虹が。ここですね、謎のパラダイス。これなんかお金かかるみたいで。あ、なるほど。ほら、入場料、まあ、料金500円。残念。なんかたまたま見つけた公園に今来てるんですが、おっとおっと、いけるのか。見とくわ、こっち。こっちは大丈夫。こっちが無理っぽいのかな。無理？お風呂入りに行くんじゃなかった。今から伊豆散歩のコーナー。まあ、けど運動しなあかんしな。そうやな。ちょっと歩くか。どうですか、このレンガ作りの。いや、なんかせっかくやったら海見えたらいいなって。あ、けど展望台って見えてきた。あ、どんな絶景が待っているのでしょうか。やっぱこういうのを見ないとな。そう、お金を使わずに。おお、めっちゃ綺麗よ。やっぱ一番いい。あ、沈んじゃう。もう悲しみは遠い記憶の道しるべ。一句できた。うつせみに燃ゆる心は恋心。花つぼみ、私の心もまだつぼみ。最後待ってるっていう深みある一個。さすが師匠。じゃあちょっと取ってくるわ。お願いします。淡路島コーヒー、見るからに甘いんやろうな。いや、わからんで。優しい甘みかもしれんかな。どう？美味しい。え、優しい甘み？優しい甘みや。あ、よかった。白バラあるに似てる。あ、そうなん、うん、あの雪印じゃなくて、あのあれとは違うん。あ、そっち系ではない。あ、じゃああれや、ミルク強めなんじゃん。そう、ミルクが強い。全然甘くないやん、あんまり、うん、どっちかというとコーヒー濃いかも。苦味があるな。苦味がある。香ばしい、なんか美味しいよな。うん、あ、これおすすめ中のおすすめ。え、めっちゃ美味しいわ。コンビニに売ってるん。売ってる。どこのコンビニでも。うん、らしい。淡路島でしか買われへんのじゃない。南淡路島から一番北の淡路島まで横断した、今日。
全く意味わからんことしてるけど無駄にお金使ってな、うん、スーパーへ行きたいところなんやけど、あちらの丸中さんですね。昨日イオンやったからな。そうやな、さすがに2日続けてイオンで買い物するわけにはいかへん。なるほどな。じゃあ丸中行こう。今日は丸中さんで。はい。もし商店街です。この商店街入ったところにあるらしい。え、めっちゃ下町感。あ、ここか。え、すごっ。めちゃくちゃレトロ溢れ出てるよ。こんな感じ。よし、では入りましょう。ってことで今からどこに向かうんでしょうか。まあ、昨日と一緒のところに向かいましてですね。はい、そっから、はい、まあご飯を食べます。なるほど。今日の銭湯はなかなか芸術的やったな。え、なんかのなんかタオちゃん来てたやろ。タオちゃん来てた。え、タオちゃんが出てたで。え、なんかドラマのなんかいっぱい貼ってあった。多分そうやで。タオちゃん映ってたで。あ、これこれこれ、あったまら温泉っていう、うん、温泉のやつに出てたらしくて、うん、ほら、え、これタオちゃんじゃない。タオちゃんじゃないわこれ。タオ、え、全然タオちゃんじゃないけど、タオちゃん温泉映画ってしたらこれでこれでできてんけど。料理を作りたいと思います。水、メインディッシュ。メインディッシュ、ででーん、カレーとハヤシライスです。福神漬け。これに加えて600円の玉ねぎが加わります。本日は玉ねぎカレーを作りたいと思います。はい、でこうしてる間に玉ねぎサラダを作ろうと思って、はい、これさえやれば大丈夫っていう、このうずしお玉ねぎ。スライスもできひんよな、この包丁じゃ。辛くないんか、これ。ほんまに辛かった。困るよ。こっちも主食玉ねぎでいかせてもらってねんから。あれ、目めちゃくちゃ痛いよ。待て、辛いのか辛くないのか、辛いのか辛くないのか。あー、辛い。これは辛い。それで判断しよう。甘いんかもしれん、最初辛い。最初甘い。最初甘い。最初甘い。後から辛みがグッとくるな。うわーって素早。これ足りない。炊きたてのご飯をこの中に入れる。ドララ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 ラ。玉ねぎカレー完成。ちょっとご飯に敷き立ってきたから食べていい、うん、さっき。おいしい。おいしい。うん、割といけるよ。玉ねぎってお肉みたいな動きする、うん、それは同意できひん。じゃあ存在感が OK。 ラス一みかん、ゆずが残してたみかんや。じゃあいつ、ちっちゃい方か大きい方かどっちがいい。大きい方。大きい方かな。素直でよろしい。2日目の残金。今日のレシート、塩けんぴ。いくらいくらか言ってて。380円。丸中427円。淡路島コーヒー、うん、146円。セリアボンベ、うん、110円。110円。ご飯代が2300円。そしてお風呂代が420円の420円やから840円。840円。おえー、4203円使ってる今日で。と思いきやクレーン、あ、忘れてた。 UFO キャッチャー600円。500円。あ、600円や。5000円やん、ほぼ。4803円。今日めちゃくちゃ贅沢な使い方したやん。1558円。え、1500円でお昼ご飯は食べられるって、うん、いやでも一人やったらいけるな。まあ、朝はコーヒー飲めるから。あ、朝はコーヒーとパン買ったらいいやん、うん、それでもうお昼ご飯なくなるやん。いや、頑張って500円ランチ探そう。え、500円ランチない。え、ないもん。来て、来てみ、来てみ。え、来て、それはあかんわ。なんでそんなことができるの。からなんかやられたらやり返し、倍返しだって今まで散々教えられてきたから。教えてない。見てないやろ、しかも。ハハハ。
あげる。三対ゼロ、はい、もう一回。もうやら。早く。負け思わないからやると思う。もっと本気で戦わないってこういうのは。力とかじゃないんだけど、わざ。痛い、腰痛い。